物語はコットンの視点でお話が進みます。女王様大変です。隣国からも全てのウィローが消えたそうです。やはり最近の異変と何か関係が？あらあら、それは困りましたね。妖精王国最大の危機ですわ。伝説の時が来たのじゃ。世界からウィローが消え去りしとき、そのもの青き衣をまといて妖精の国に降り立つべし、失われし絆ウィローを見つけ出し、最後には恵みのウィローの雨を降り注がせるであろう。真実とは思えません。誰？伝説をバカにしてはならん。青き衣、身に覚えがあるじゃろ。青き衣？まさか。そうじゃ、お前には青き衣をまとい師友がおるであろう。あの悪魔のこと？そうですか。ではシルク、ウィーローが消えてしまっている謎の解決頼みましたよ。さあ急ぐのじゃ、青き衣をまといし者を見つけ出せ。いやある日のこと、突然世界からはウィローが姿を消していきました。時を同じくして地殻変動、見たことのない魔物たちの訪れ、世界は混沌を極め、明日をも知れぬ身のまま不安な生活を送らされていました。しかしそんなことには全く無関心で、ウィローが大大大好きなコットンという魔法使いがいました。コットン、やっと見つけた。お願い、私に力を貸して。いや、せめて話くらい聞いてくれてもいいでしょ。私たちの仲じゃないの。今まで何度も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 ひっどい目に遭わされてるのよ。もう手伝ってやんない。さいなら。ああ、解決してくれたら最高級の高級ウィローパーラー、ウィパラの一生食べ放題券を。私の色じゃん。待て。
界中のウイローがなくなるだなんて嘘じゃない。あー、美味しそうなウイローちゃん、二色になってるなんて初めての経験。どこから食べようかな、真ん中、周りから、それとも一緒に。それじゃあいただき。ダメー、何すんのよ。ダメよダメ、絶対にダメ。これが伝説の絆ウイロー、事件解決の手がかりになるはずなのよ。またそうやって騙そうってんじゃないでしょうね。あれ、何、まさか絆ウィローが何かに引っ張られてる。あ、他のウィローちゃんが呼んでるのね。ビッグボーン、それはないと思うけど。何するのよ、てっけてけ、ゲット、ゲット、ゲット、当たらなければどうってことない。もらい、くらえ、ハリュー、何するのよ、てっけてけ、オーバー、ゲット、で巨大化したに違いないわ。追いかけるポーン、最初から大きいんじゃ。もらい、やられた、ぶっか、後ろに気をつけて。ハズキ、変なところに目が。狙ってみましょう。事件解決まではウィローはお預け。
お前か、お前が取ったのか、返せ私の色。そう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 、やっぱり何らかの理由でウィローは消えていってるのね。おお、地底から香ってくるウィローちゃんの匂い。こんな地下にあるのかしら。なんだかジメジメしてる。でっかい虫。
ウィロー、ウィロー、ウィローちゃーん。待ってよ、コットン。大儲け、大儲け、大儲け。ここはのんびりしてていいな。本当ね、さっきまでのが嘘みたい。大儲け、大儲け。うへへ、大儲けだ。コットン、よそ見しすぎよ。やればお腹いっぱいウィロー。コットン、よだれ出てるわよ。楽勝ね。え、嘘、これってまさか。何やってるの。次行くわよ、次。神々の神殿ね。ダメよ。
あたいの勝ち。さすがあたい。またなくなってる。おかしいな。確かにウィローを手に入れたのに。絆ウィローってさ、結構役立たずなんじゃない？役立たずは食べちゃおう。ほら、この子は私に食べられたいって震えてる。ダメよ、これを食べたら本当に何の手がかりもなくなるから。もう二度とウィローが手に入らなくなってもいいの？
中にウィローが隠されてるはずよ。もらい、ゲット。与えるウィローなどない。あんたが犯人ね。今まで盗んだウィロー、耳を揃えて返しなさい。ちょっとそんなわけ。こいつもいただいていこう。いつの間に私たちの絆ウィロー。全てのウィローは俺のものだからな。さらばだ。貴様には絶対にウィローは食わさんぞ。絶対の絶対にだ。なんか個人的な怨念を感じるわ。おっと、何かした？私は何も悪いことなんてしないもん。壊れた。ければ追ってこい。あれ、おのれ、戻ってこい。地の果てまで追いかけてやる。ウィローちゃん、こんなに近くに見えるのに
丈夫よ。こんなこともあろうかと偶然秘密兵器を手に入れておいたわ。マジカルアーマー。古文書の中だけの存在と言われていたマジカルアーマーがまさか道中に落っこちてるなんて思わなかったけど、この力があればあの巨大ウィローまでたどり着けるはずよ。フルアーマーコットン、いくぽーん。急いで追いかけましょう。
しぶといやつね。あ、ウィロー泥棒、ついに見つけたわよ。こんなことしてただじゃおかないわよ。一旦一旦のメタメタのバラバラにしてやるわ。この恨み晴らさずおくべきか。そのセリフのしをつけて返してやる。この時を待ちわびた。お前への積年の恨み晴らさせてもらう。クオラ、忘れたとは言いません。そう、あれはよく晴れた風の気持ちよい日のことだった。よこせ。ダメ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 、絶対にダメだってば。ん、なんだか騒がしいな。ようやく思い出したか。あんたそんなことやってたんだ、最低ね。お前じゃ。もうここまで来たらそんなことどうでもいいわ。あのビッグなウイローちゃんは私のものよ。貴様などバトルマシン兵器で完膚なきまでに叩きのめしてやる。逃げるな。逃がさないわ。いよいよ最後よ、頑張ってコット。私のためにウイローちゃんがあんな大きい子に。それは違うと思う。愛してるわウイローちゃん。まさかの宇宙で愛を告白。俺様の恨みは止められん。あれはマジカルアーマー。バカめ、マジカルアーマーが貴様らのものだけだと思ったか。どこで盗んだのよ。私たちに戻ったんだけどね。何するのよ。てっけてけ。ロールアウト。バトルマシン兵器でひねり潰してくれる。強そうなやつ。どうせデクノボアリュー。デク、魔法科学と宇宙テクノロジーが融合した最強のマシンだぞ。ウイローちゃん待っててね。すぐにシャンシャンする。聞いてたのか。ハリュー。
れで文句なしに、あのウィローちゃんは私のものね。へへへへ。返せと言ったな。返してやろう。この地上に、貴様に、この巨大ウィローに俺様の怒りをたっぷりと乗せてな。感謝するぞコットン。これで巨大ウィロー計画は完成する。ウィローちゃん、ついに動き始めた。もはや誰にも止められん。大変、巨大ウィローが。このままだと妖精国が、地上がめちゃくちゃになってしまうわ。無駄だ。ウィローの落下は始まっているんだぞ。どうにかなると思ったのか。いくら大きくても所詮ウィローちゃん。コットン、いただきポーン。オラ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 、おいしゃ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 このまま手に入らないくらいならいっそのこと。まだ一発目は撃てる。やめろ。コットン、巨大ウィローを破壊した。世界からウィローが消え去りした。そのもの青き衣をまといて妖精の国に降り立つにし、失われし絆ウィローを見つけ出し、最後には恵みのウィローの雨を降り注がせるであろう。はい、嘘、バラバラになるって思ったのに、元のウィローに戻って落ちていくなんて。地上にたっぷりウィローちゃんが待ってるわ。レッツゴー、コングラッツレーション。